嬢は約束あります。お嬢は約束なんですか。言っていいんですの。天丼マンですわ。あえねえ。俺シェリフでレポートボタンになろうと思ったらあれだわ切れたわ普通に。さすがだシェリフ。よっ。シェリフとは全然嘘です。適当言ったんですけど、ちょっと聞こうか。うん。素晴らしかったっすよ、ファインプレーじゃん、もうさあ、レイヤーじゃなかったら負けてたもんね。ずっと言うから、今日なんかいいことしたね。はい、じゃあ次いくよー。はいよー。はい、お願いします。お願いします。試合やったな。殺せる役職、殺せる役職。オッケーオッケー。ちょうだいちょうだい。あさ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 あ、おいおい、ここで死ぬかおめえら。え、やめてください。殺すならラウンジ君の人外だろ。あ、よく分かってんじゃねえか。よく分かってんじゃん。危ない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 。よく分かってんじゃん。正解、すごいね。よく分かってるじゃん。やばい。ああ。なんで僕。あ、二人。ここ二人やったんや。さあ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 。危ない。大丈夫ここ。さすがに大丈夫だろう。ほら一丁行きやすか。出てきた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 。生徒さん。あ、俺やりました。お疲れ様でした。なんだ。いやこれむずいな。どうしたらいいですかこれ。少なくとも人外なのね、瀬戸は。はい。で、弁当から出てきたわけだ。待って話よ。弁当入って帰ってきた。今日ってセリフないもんね。そうですね。だからゲッサーがいたら一旦テルテルで打てばいいんじゃない。瀬戸さんをね。確かに。いやもうゲストさんの方しようものって殺してるんで。あ、サイドキックにしてるんで。サイドキックしてるんで。まあちょっと細かいこと言うと、なんかリアクターが鳴って、まあ、5秒6秒ぐらい経ってからあっとかって言い出して、ちょっと俺波動砲ジャッカルだから撃ってくるわって言って、ベントで展望からピョンいなくなって、ちょしばらくしたら宣言通り波動砲を落としてで。どっちだろうね。かなり白濃いタイミングでピョンってもう一回戻ってきて、うわーこれはうわーむずーこれ。いや、ちなみに波動砲は完全にまっすぐ飛んでましたよ。金庫室のベントから右に飛んでて、金庫室からでしたね。あ、そう、金庫室なんだ。ケンさんかなやられてたの、多分白い下やったわ。位置的にも合ってんだ。さんスイッチのところにいました。じゃあ、ね、みか。おい、いやこれ釣れねえだろ。名演技にちょっと感服したんで入れます。テルテルはしか追えないぞ。もしあるとしたら。いやいや。相方テルテルの、あ、いやないか。テルテルと波動砲のラバーズしかそんなんできねえもんな。さすがに。お嬢どこに入れたの？そうだね、どこだって思います？なんかお嬢も怪しいな、なんかこの。あ、怪しいですね。確かに。あ、私には役職ありますよ。お嬢は関係ないですよ。役職なんですか？言っていいんですの？うん、天丼マンですわ。なんだよそれ。なんだよそれ。セット以外に波動砲を打てる人っていんの？そうだよね、そこをね。ああ、それ俺はメインにいたから無理よ。真面目な話するとミオちゃんが生きてるのちょっと違和感があるんですけど、直前でミオちゃん来てたような気がするんで、ボタンのところに。いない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 。私。あ、本当ですか？僕はちゃんとメイさんも一緒に。あ、原因見てました、はい、今もしかして。ハテナハテナハテナが最後近寄ってたけど。これみんな瀬戸に入れてるとかあるの？やばいよこれ。いやなんだよね。瀬戸さんしか無理なんじゃん。スキップ入れるよ。さすがにやばいよこれ。やばいって。これまずいよ。ああ普通に波動砲だ。めちゃくちゃ普通に波動砲かい。よかったね。なんだよ。いやびっくりした。いや瀬戸ごめんちょっと今ぐちゃぐちゃになっちゃった。どうした大丈夫か。あまりちょっと動揺しちゃったわ。何があったんだ。あ、いやマイクがボロンと落ちて。あ、マイクボロンと落ちた。まあでもよかった瀬戸
おナイス、ナイス、よかったですのよ。逆にってなると、これあのやっぱ直前まで瀬戸と話してたらしい八山怪しくなってきますよね。いや、八山、はてな、ミオなんだけど、俺後から来たのよ。じゃその3人の中にそうじゃないですか。いや、なんか俺武器庫から降りてったら、ミオ、はてな、瀬戸で3人で話してたんよ。俺来た瞬間、いきなりシーンってなって。はてなじゃない。メイ様だよ、メイ様。あ、ミオメ、ミオメイか。話してはいないんですよね。てんてんどんどんてんどんどん。そうそう、アンパンマンの歌歌ってた、ずっとキッチンで。アンパンマンの。いや、俺来た瞬間、なんかシーンってなって、誰だって、ミオちゃんかな？いきなり下に、誰かが下に行って、みたいな感じだったな。違う、瀬戸さんが一人でなんか俺ちょっとリアクターやってくるかって、はっちゃんと二人で喋ってて、そのまま左とかついてたの。はっちゃんと二人で喋ってて、俺一言も喋ってないよ。え、瀬戸さんと喋っててお迎え合って。あ、それはそのあ、鳴ったからっていうくだりね。その前まで喋ってないよ。そうそうそう、うん、そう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 。あ、でもその前のくだり、私も瀬戸さんとは一切口出してない。おー、うん、え、ミオメイ、瀬戸の三人だっけ。私もね、展望に行っただけですから。多分ね、皆さんが喋ってんのを置いて展望に先に行ってます、私。いや、みんな喋ってないよ。でもあれ、キッチン分けが、メイ、セット、チャミオもか、うん、そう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 、メイ、セット、チャミオ、ハテナの4人、キッチン分けがそもそも、まあでもお嬢天童マンなんでしょ。そうなんですね。じゃあほなミオになるかな。あ、じゃあ私、さっきその情報出してくれなかったしな。証明できるの？証明ができる、できるかもしれないかな。じゃあうん、じゃあ、うん、なんでそんな不確定なの。おい、イビゲまであるぞこいつ。じゃあ、じゃあ考えてんだ今。やめろよ。考えてんですの。いや、信じてほしい。何、ちょっと待って、何で、な、え、打つってこと俺を。打たない。悩んで。打てないよ。え、何、その、できるかもしれないのは何なの、その。ちょっと、怖いじゃんだって、なんか。打てるけど。まあね。あ、じゃあ、なんか、あ、じゃあそういう役職なんだ。怖い。あ、まあ役職、役職はあるってことね。バタコさんかもしれない。ある、ある。なんやね、バタコさんって。天道マンとバタコさん、嫌な組み合わせ。つながっちゃったじゃん。そんなずるいじゃん。俺クルーメイトでさ。え、じゃあ、あっちゃんじゃん。なんでだよ、おめえが適当嘘ついてるかもしんねえじゃん。はっちゃんだったんだ。うわ、最悪。俺スキップに入れたのに、じゃあミオに入れるんだったわ。おい、あ、なんで。あ、打てるってないよね。扉開けた。え、テルテル。いや、そういうのあるやん、全然。やばい、こんなボンボン釣れねえよ、これ。やめて。危ねえ、マジで危ねえ。危ない、危ない、危ない。危ない、危ない、危ないな。危ねえよ。どっちかサイズギップもらってねえだろうな。雰囲気釣れてそうじゃないですか。雰囲気釣れてる感じですね。本当ですか。雰囲気センサーって大事ですからね、結構ね。どこにで大丈夫ですか。波動砲打たれない。マジで打たれる可能性ある。あ、じゃあ、ああ、何も聞こえへん。任せろ、ナスラ。もう分からへん。任せろ、この次の扉でやるぜ、俺ら。死にたくないよ、俺。ナス、逃げろ。やばい。しかもさ、俺。レポート、レポート。あ、俺。やばい。天才かな？ナイス。あ、え、すねー。くさむね。俺、シェリフでレポートボタンになろうと思ったら、あれだわ、切れたわ、普通に。さすがだ、シェリフ。よっ。お、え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 、あれじゃない？俺をシェリフに打ったんじゃない？そんなわけねえだろ。シェリフとは全然嘘です。適当言ったんですけど、ちょっと聞こうか。草宗が死んだ稼働法前に。だからなんでレポート連打した。なんで死んだのよ、草宗が。いや、わかんない、わかんない。本当にわかんない。なんで死んだかわかんない。本当にわかんない。お前に関しては。よくやったぞ、お嬢。よくやった。どこ飛んできたからやばい。じゃあお嬢しばかれてんのか。ちょっと待ってください。今さ、誰が切ったか分かんなかったのよ、俺。扉やってたから下やばいと思って下の扉開けようとしてた。そうで、扉やってたら夏希が通報してくれてたのよ。で、うん、その前に、この八山以外の4人っていたよね。いた、確かに。あれ、なかったっけ。お嬢か、ハテナいなかったか。ハテナはいた、いた、いた、ハテナいて、ハテナもいたよね。超、うん、もう波動砲一人しかいなくない。確かに、確かに。それはじゃあお嬢なんじゃない。なんでお嬢死んだの。としか、いや、確か、としか言いようがない。俺は、いや、待って、お嬢もいたじゃん。え、お嬢はちなみに、あの天丼あと27個作んなきゃいけないって言ってたから、言ってた、多分ハンバーガー屋だよ。え、ハンバーガー、なんなら
わい一番最初の時にハンバーガーですわみたいなこと言ってたし。はい。ハンバーガーやわ。ジヤマ。あ、わかった、わかった、わかった。認めるわ。謎解けました。認める。うん、認めるけど、うん、イビゲから釣ってほしいわ。確かに。イビゲは。だろ？うん、だってこの後会議入ったらすぐ撃たれるよ。だろ？確かに。イビゲ誰だと思うよ。だからこれ伊達草宗をしばける人間だよ。それだから八山がじゃあちょっと教えてよ誰か。八山以外の誰か。いやわかんない、わかんない。俺は波動砲撃とうとしてたから知らないよ。そこら辺の人間がやってるでしょ。だから夏ぴょんポンズ野郎ネクロールのどれかだよ。でもポンズはなんでハテナ弾いてるの。俺はすぐレポートしてるよ。じゃあ夏ぴょんしかいないじゃん。なんでハテナ弾いてんの八山。そうなんですよ。だっえおいおいおい急展開すぎるわマジで。やったー耐えたー。おいゲッサーだったのか。あぶねー。やっぱそうだよな。お前ポンズの時待つ前にレポートしてた。いやでもかなりナイスだったね。それ行かないともうダメだったから、おい、でもさ、ラバーズだったからかな、勝手にハテナ弾いてたもんね、今ね。なんでこいつ弾いてんだって。これだ、バレるもんだね。無意識に、バレるもんだね。無意識に弾いてましたよ、今、ラバーズを。わかりやすい。びっくりした。草宗がいきなり死んだからびっくりして、何も考えられなくなった。いやいいですね。すごいな、とっさによくできるな。ナイスゲームだね。ナイスだ。意外とバレてるもんだな、あれだ。そう、俺もシェリフ入れるのになんかさ、気が動転してシェリフで切ったのが一番。俺見てはもうむちゃくちゃ夏を切ってるし。シェリフいねえじゃねえかよ。そうだよ。そういえば。しかも一個前の会議で俺はシェリフ今日いないんだって言ってるからね、ちなみに。でもね、確実に波動砲にしばかれる椅子に全員いたから、やべえやんなきゃと思って。いやでもなんかかなり人外有利なレギューだからね、いっぱい勝とうぜ人外で。